いきますよ。ういやうまっとうね。うわえげつないな。えげつないよ。どうするあかん。
ちは、ウィアンです。今日も長谷川の赤松キャンプ場に来ております。いやー、今日は日中暑かったですね。本当に。こんな感じで焚き火をしておりますが、先ほど肉もいただいて、いい感じですよ。ね。まだまだこれからです。